じゃあ今日はねプリウスのメンテナンスを見るシリーズっていうのが始まったんでそうなんですねはい、プリウスいよいよもうメンテナンスしていくんで、はい、でもちょっと自分ではなかなかできないんでそうですね、はい、メンテナンスしてもらってのを見るシリーズっていうのをはいやっていくんで、はい、第1弾がね、はい、これおハブベアリング。なるほど、はい、初めて見ました。そうでしょこの左の後ろの、はい、もうハブベアリングがはい、ゴーって言うんですよね。そうですね、ゴー言ってましたね、はい症状の参考例で言うと、はい、タイヤになんか石挟まってるっていうか、そうですね、パンクしたまんま走ってる時みたいな、はい、なんかゴーってパンクしたみたいになんですか、タイヤが歪んでるんかなっていうぐらいゴーって言うんですよね。言ってましたね。でも普通に走ると、はい、それも大体おそらくクブクリン、はい、ハブベアリングはい、とされてるんで、とされてるんですね。でこれね、はい、見た感じではちょっとわからないですけど、はい、ジャッキだけた時回したら、はい、なんか4輪どれかなっていうのは回したら分かるみたいなんで、なるほど、はい、それもまた見ていくんですかね。はい、で今回使用するのは、はい、リアはこの GMB、これもおそらく大丈夫であろうと、フロント用は紅葉、はい、これもおそらく大丈夫であろうと、はい、されてるんで、じゃあちなみにこれ前と後ろ違うのは何か理由があるんですか？いや、なんか売ってなかったんですよね。なるほど。いや、ちょっとリサーチ不足かもしれんけど、はい、フロントで探すと紅葉で、はい、リアで探すと GMB なんですよ。なるほど、そういうことですね。はい、はい、じゃあ早速ね、はい、今日は作業を見ていくんで、見ていくんで、はい、はい、じゃあご紹介はもうご紹介せんでももう、はい、誰が何をするか分かると思うんで、はい、そうですね。でちょっとこれ、はい、ハブベアリングとはめっちゃね、これメーカーの差すごいですよね、このパッケージの規模の違い、はい、これ結構カラフルで、そうですよね。カラー印刷で、はい、ほらなんかそっちので梱包もしっかりしてないですか？そうでしょ。気のせいですか？もうそういうのもう一体になってるんですね。そうなんです、これがハブベアリングの、はい、これごと変えちゃうんですよね、こう。これごと。だからいわゆるここほらナット、はい、これほら上がってきましたね。上がってきましたね。はい、作業かかりましたね。作業、はい、これがこうなるんで、はい、これ今回してもサイドかかってるんで、はい、リアとフロントの違いみたいなのはこっちなんせ簡素なんで。そうですね。なんか違いますよね。物で勝負してるんですかね。もうパッケージングにお金をかけんと。これがフロント用。じゃあこれをね、はい、渡していく。渡してくるんで。はい。見るシリーズなんで渡してくる。はい。はい。ベアンさん、ベアンさん。はい。ちょっと見るシリーズなんですけど、はい、オープニングとサムネ撮ってる間にも、はい、タイヤ4つとも外れてます。外れましたね。ここが悪いんですね。はい。だからこれが変わっちゃうんですよね。はい、要はちょっとサイドブレーキ解除してみましょうか。これがほら。ちょっと比べてみましょう。分かんなかったんで。全く分かんないです。わかんないですね。タイヤ入れてるのは分かんないですよね。ちょっとタイヤ入れて回した時にやっぱ音がするんですかね。ね、ちょっと分かんなかったんで、ゆっくり見ていきましょうか。そうですね。今日はね。はい。はい。まずそこ2箇所外して。やったことない今ちょっとこの5分ぐらい社長の様子怪しかったんですよ。はい。これ面白いですね。はい。プロもやったことないシリーズ。そうですね。今ちょっと見に行ってますんで。はい。やったことないプロが、はい。プロの作業を素人が見るっていう。そうですね。どういう参考要素が混じってるのか分かんないですね。そうですね。この動画ね。はい。なぜ今ね、多分この辺2箇所外して、はい、これをね外して。はい。これなんかセンサーがついてるんですか？そうなんですよ。後ろだけがセンサーついてるんですか？なんかついてますね。ABS ちゃいますかね。多分。そうなんですか。はい。そう。今これね。はい。一応買うときに車検証を見せて買うタイプのところで買ったんで。なるほど。大丈夫ですね。はい。その店ごと間違えとったらもう話は別ですけどね。はい。はい。ディクセルかっこいいですね。ディクセルかっこいいですね。ディクセルもう X ステージもここだけ見たら相当な車をいじってるように見えるんですけど、プリウスなんで。プリウスですね。はい。おほほ
ですよ。ロータ外れましたね。はい。ゴリゴリなんですかやっぱり。あと僕触ってもわからんかったわからんかったですね。ほんまっすね。おお、やっぱり全然ちゃいますね。はい。この音が鳴っとったんですね。これ寿命とかってあるんですか？大体どれぐらい走ったら交換とかっていうのは。これ僕が勝手に言っていいですか？はい。社長が言うとちょっとそうですね。はい。そのなんですかね、はい。社長が言ったやんってなるんで、はい。僕が言うといや、あいつが言ってただけやろってなるから、はい、言ってもいいと思うんですけど、はい、やっぱもう20超えたら、なるほど。多分それは健全な数値で言うと10万キロとかやと思うんですけど、でももう20いってたら準備はしといた方がいいんちゃいますかね。そういうことですね。はい。多分ですよ。はい。素人が言ってるだけなんで。はい。仮想工のプリウスとかはやっぱりメンテナンスも大事ですもんね。それが逆に楽しいですよね。そうですね。どんどんこうさらになっていくからね。はい。確かにセンサー抜けにくいらしいんですよ。そのセンサーが、はい、自分でしなくてよかったですね。そうさ見るだけで、はい、僕はね、はい、やると時間かかるんで、はい、なんでね見るシリーズを増設したかっていうと、はい、今後このプリウスね、はい、続々と出てくると思うんですよ。そうですね。はい。もうそうなってきた時に、はい、ちょっと3級整備士相当には無理なんで。はい、ちなみに社長って何級整備士なんですか？特級です。特級整備士です。はい。外れた。カバーがね、今のところネジ2箇所のセンサーですね。そうやって外していくんですね。もうこれほらサビサビですよね。全然ちゃいますもんね。多分ね、あれ出てきますよ。あれ出てくるんですか？これ出てきた。これ出てきた。詩で貸してくれそうな道具ね。はい。はい。詩で貸してくれそうでしょ、なんか。亀岡市役所で借りてきましょうか。はい。一箇所あります。今日硬いですね。硬いです。よっちゃんよっちゃんもハブベアリング買いに来た。はい。おお、かっこいい。おお。だいぶサビで。この作業を4つせなあかんってことですね。そうなんですよ。得策でしょ。はい。でもなんか1個やらしてほしいですね。引っ張るの。一応よっちゃんもね、この作業手伝わないですけど、一緒に見るんですよね。よっちゃんも一緒に見るんですよね。見学です。見て学ぶ日です。もうこれでひょっとしたらそれ入れ替えて終わりですか？そうですね。結構サビサビですね。ほら、これですよ。もう全然違いますね。全然違いますね。はい。ほんでお掃除して、はい。これってこんな綺麗になったからってなんか走りに影響って出るもんなんですか？特にどうですかね。体感はできないか。抵抗はあるもんですね。ですよね。でももしかしたらこれ火吹くんでね、やっぱり。そうなんですか。中にベアリングが入ってるんで。なるほど。中のグリスがもう劣化して。火起こしみたいな状態になるんですね。危なかったですね。カチカチ山みたいになるとこでしたね。だからやっぱり僕のプリウス、ちょっとこれでデチューンされとったんですね。そうですね。僕の場合これで抵抗になってたから、一通りやったもんの効果が一気に出たらどうします？ほんまですね。可能性ありますね。その分抵抗がなくなってるんですもんね。そうですよね。むっちゃ万全の体勢にしてて、超重い靴で走ってたみたいな。なるほどね。フロントとか、この右はまだ音出てなかったんですけど、はい、絶対もう一緒にやった方がそうですね、はい、
ただの車内で乗ってたらどっから音鳴ってるか分かんない。そうなんですよ。はい。ただ後ろの方からなんかしたような感じしてて、僕ずっと後ろなんか単車でも走ってるんかなってずっと思っとったんですよ。ああ。そんなレベルでなってる。いやもうボーって言うんですよ。最初はほんまに小さい音やから分かんないですけど、はい、最後の方はもそうですね。うボーって言うんでね、もう完全に単車後ろ走ってましたからね。左の後ろ多いですね。どんな車でも。あ、やっぱ一番なんかあるんですかね。なんかあるんですかね。分からないと。おお。でこうやって戻していくんで、はい。で訳あって、まあその訳はまた次の動画で。なるほど。じゃあこれね、はい、リアはこんな感じで、はい、多分フロントがはい、ドライブシャフトの兼ね合いがあるんですかね。はい。それだけちょっと見せてもらって、はい、はい、じゃあね完成したんで後ろはねでちょっと次の動画用に完全には直してないんで、はい、またそれ次回次次回じゃあなんかあるんですね。フロントをね、はい、フロントがよっちゃんがさっき覗いたら、はい、なんかもう外す部品がいっぱいでって言ってそんな変わらんかったりしてねなんかあっさり終わったりしてこれがあるからね、このドライブシャフトが全然関係なかったりしてドライブシャフトねこの前工具破壊してしまったんであ、工具を今あ、これをそれ外さんとドライブシャフト抜けへんのちゃうんですか。あ、そういうことなんですか。これはもう絶対自分でできないですね。できないですね工具これはまさかのアストロ走るパターンですか。近くにあるんですか。ありますよ多分。あ、そうなんですか。あ、アストラあるんですか。オートバックスしか思い浮かばない。格好なんかしかないですよ。ちょっとしたドラえもん状態になってますよね。だから後半に走ってきますわ。ああ、そういうことなんですね。あ、全然大丈夫です。はい。あ、やっぱりリアルに走るみたいです。調達しに行く。ちょっとよっちゃん、僕もよっちゃんも把握してない。はい、この間工具破壊してしまってってどういうこと。僕もわかんないですでも多分何かしらのこんな作業やってる時に、はい、割れたかなんかなんちゃいます。あ、ですかね。でもなんか財布ここに入ってる。ここにまさか社長歩いて買いに行きました。なんか向こうに隠してたんですね。あれ社長の車や。あれで来とったんですね今日ね。前あれフロントガラス外してたやつちゃうんですか。そうです。これ、はい、いいです。行きましたね。社長行きました声かけもなく行きましたね。行きましたね。社長さっきこう言ってましたよね。はい、ベさん僕ちょっとこれ後半に、はい、あ、後半にって言ったんですね。後半にか。あ、後半に完全に後半にって言だからね、後で買いに行くんかな思ったら、外せるだけ外して。あ、後半にね。後半にね。あ、社長今日これで通勤してきたんじゃないんですね。って言うとったんですね。あれ社長今日何で来たんやろうって。まさかのこれって言うとったんですよね。はい、買いましたね。違いましたね。じゃあ今の間にジャパン取っときましょうか。ジャパン取りましょうか。はい。社長帰ってきた。帰ってきました。お使い行ってはったんでね。ですね。はい。ちょっとわざ盗みに行きますか。どういうことですか。あ、ここを削って切り落とすってことですか、それ。なんかね、はい、切り目入れてるだけですけど。今からまだ続くんかもしれない。切るんでしょうね。もう切り目入れとうってことは。向こうあれ溶接巻き替えが今準備してます。特急ちょっと変えるんですか。特急整備士なんで。特急出てましたからね。特急なんで。僕がもう京都市内のアストロ行ってきましょうかって言おうとしたら、作った方が早いって言い出したんでまあ確かにそこそこかかるんでね。そうですね。
で僕何もしてへんのに半袖になってます見てるだけですけど光出てきましたね。体操さすがですね。もうハブベアリング結構さっさと帰れたんで、はい、尺がねなくなる思って、そうですね。あえてのまれに見る YouTuber 応援型車屋さんなんで皆さん多分この手の動画16分はいくでしょう言って、はい、これでよく画像に出てくる鍛冶屋さんですね。まだ今日次書いてないです。車屋ですよね。施工所じゃないですよね。すごいですね。これが切ってどうするんですか？溶断ってやつですよね。あれなんか横にあったなんかにつける。にこれを先っちょつけて作るってことですね。なるほど、そういうことっぽいですね。取れた。すごい。おおおお、それ先っちょ見してもらっていいですか？こんなかわいいかわいい。あ、これ使えますねずっと。そうですね、これはい多分6000ぐらいかな。ただのレンズからの6000円はやばい。これ外すために6000円。はい。もうね、社長これ近所の車屋に外注出した方が安かったかもしれない。いや、それ請求した後でとんでもない金額の工具代とか載ってるんですよ。何々自動車外注費って書いてあってね。はい。どこ出したって。一応手順で言うとそこから外すもんなんですか？とりあえず外しただけですか？とりあえずね、はい。あ、そうです。準備できたらちゃんとはい。外していくんで。はい。あ、出てきた。出てきましたね。はい。そのベンヤさん見てる側がこんな力んちょっと気になってもなんか必死にこう社長がこう回してるから。めっちゃ硬そうっすね。なんせ相当硬いみたいなんですけど。一回やってみるんですか？やってみないです。なぜこのブレーキ周り外して、これ裏からでしたね。こうフロント裏からネジをネジ取ってましたね。 4本外して、ここに多分こう刺さってるんでしょうね。だいぶ浮いてきましたね。でもこれが仮想工の恐ろしさですね。おお、すごいですね。まあもっと工具があったら抜けるんでしょうね。一点で引っ張っとったからもあるかもしれないですね。まあこれもそれもこれも全部尺のためやと思う。はい。このギザギザで引っかかってこう回ってるってことなんですか？これだけですね。これだけなんですか？随時みんなこれに作業入ってくると思うんで、はい。仮想工多いんでみんな、はい、そうですね。一番近いのパクさんなんで、はいそろそろはい。パクさん言っとったんですよね。今日のこの動画見て、はい自分でできるかもだったらやろうかな言うとったんですよ。いやでも多分無理です。無理ですね。できるわけないですもんね。はい、お任せましょうね、はいプロにね。はい。ちなみにはい。これ尺のためにはい。工具とかはい。作ってみたりとか、はい。合わん工具で引っ張ってみたりしてるだけなんで、はい通常はちゃんとやる。そうですね。こんな疲れた社長みんな初めてです。初めてですね。あ、完成ですか。おお。結局これがそのまま製品やから、そのあんま安いの買うの怖いですよああ、ね。そういうことですね。わかんないですけどね。はい。これキャリパーはちょっと次の動画のためにつけてないだけなんで、はい。一応ハブベアリングの交換自体はこれではい。終わったんで、はい。もうよっちゃんも込みではい。僕も込みで。自分では絶対やらんと思う。ああ、そういうことですね。やらないです。やらないです。だからこれミルシリーズっていうのね、はいメンテナンスミルシリーズってはい。続くと思うんで、はい。だから、社長だけがしんどいね。社長
逆に動画止まったら「ベアさん左やってもらっていいですか?」って言わんばかりの目をしてましたしてましたね。息切れてましたよね。はい、これだから何が言いたい動画かっていうと、はいこういう大体動画のレベルを見て、はい作業のしんどさみたいなのをはい伝えれたらなと思うはい見るシリーズでした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。